はい、こんな感じの部屋になっています。こんな感じですね。こんにちは。うさぎのここを押すと、ここの顔の部分を押すとマロンおいで。マロン。おいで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 。終わりましたか？今日はマロンちゃんが家に来てから3日ぐらいの動画でした。ご飯も食べて元気に遊んで眠くなったかな。それでは今日はこれで終わりたいと思います。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。